こんにちは、高木マーガレット萌香です。いよいよ始まりました、ラップ100人組で、イエーイ。そしてですね、今日はこの徳川家康公と同じぐらいすごい方たちがイブアイのメンバーに加わります。どうぞ。よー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 、どうも、はじめまして。ラッパーの町井デフです。はい、はじめまして、芝 BORG裁判官です、はい、よろしくお願いします。お願いします。甘みがすごくてちょっと待って、それに対しお母さん親子を受け付けの息子と受け、自己紹介、どんな方なのか、そうか、そうか、皆さんね、はい、静岡の方びっくりされてると思うので、びっくりしてる、僕はですね、東京生まれヒップホップ育ち、メガネのやつは大体友達で、おなじみ町井デフでございます。お願いします。町井デフ、よろしくお願いします。お願いします。そして、あ、はい、芝 BORGPYKORG 裁判カリトマします。ビットボクサーをやっております、よろしくお願いします。はい、裁判カリちゃんね、静岡は来ましたよ。いや、僕らが一番びっくりしてますよ。何がですか。そもそもね、はい、この2人で番組というかインターネットでね、はい、番組をやってたんですよ。これ YouTube で町井デフと裁判カリのラップ100人組でってやってたら、はい、それが、はい、なんかたまたま見てくれた静岡テレビの方が、はいはい、急になんかメールでうちの番組で復活しませんかみたいなメールをいただきました。静岡放送です、はい、静岡テレビは富士系。失礼いたしました。もうね、本当にその辺だってないですよ、僕。ラップってね、あんまね、はい、でも見てる方はどんぐらい知ってるか分かんないですけど、ね、まあ、リズムに乗せて喋るみたいなことなんですけど、うんうん、いやいや、どうせなら町井さん、はい、せっかくここ静岡に来たわけですからね、はい、その今来てみてね、はい、気持ちをね、ぜひラップで伝えてほしいなと思うわけですよ。なるほど。ちょっとじゃあご挨拶が、いけますか。すごい、もう始まるんですか。やっちゃおうかな。お、イエイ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 。それじゃあいきましょうか。4、3、2、1、レディゴー。イエイイエイ。うん、ヨヨ、こんな感じ、ヒューマンビートでビートを刻んでくれるサイボーグ香りと、その横で俺がマチデフオンザマイク。 Yo、 今いる徳川家康、俺静岡に来て家買う、そんなお金全くねえ、だけどもそれでもやりたくねえ、こんなリズム、そんな感じでラップすれば楽しい、そんじゃ横にいるマーガレットちゃんにも振ってみよう。 3,2,1、 Hey、 私は高木マーガレット家康、英語でハウス、家康 in the house、 マーガレット in the house、 Here we go、 Yeah、 Yeah、 Yeah、いやいやいや、ここがまあラップというものでございます。リズムの上でまあおしゃべりをするっていう。はい。でまあこのコーナーのそのまあ目的というかあれなんですけど、やっぱりこのラップってまあ音楽というかまあ歌唱法の一つなんですけど、このラップってコミュニケーションツールでもあると僕は思ってるんですよ。おお。いやいや、そんな。そんなものでもないんですけど、マッチーデフ言いましたね、言いました、言いました、はい、コミュニケーションツール、はいはいはい、ちょっと横文字使っていきます。まあ要はコミュニケーション取れる、はい、一種の手段だと思うんで、はい、このラップを使って静岡にいる町の皆さんとちょっと交流を図ろうかなと、はい、あ、静岡には本当に面白い、はい、ファンキーな方たちもねたくさんいるので、そう、僕も聞いてますよそれ。今日はお二人を連れして、はい、皆さんにねラップでコミュニケーションを撮ってもらいたいと思うよ。イエイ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 。よろしくお願いします。本当に楽しみですよこれ。行きましょう。じゃあ行きます。ショーレリゴーレリゴー、違ってねえぞこれ。ちょっとね、静岡駅に近い、はい、そしてとても賑わっている、はい、駒形通り、駒形通り商店街なんですけども、なるほど。そういうのがちょいちょい来るんですね。ちょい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 、静岡はですね、はいはい、お魚がおですよね。美味しいですよ。そうですよ、やっぱり港がねたくさんあるから、そう、うん、ね、そうと言ってたら、ここ、おー、すごい、日の出さん、あ、おこんにちは。イブアイっていう番組で今ラップをね
呼ぶっていう新しい企画があるんですけど、ちょっとお邪魔してもよろしいですか？はい、もう本当なんか市場というか、もうそのままそこに魚が泳いでます。めっちゃ元気じゃないですか、すごい。うわ、今日はあれ、朝これ焼津、まあ、小川なんです、上がった地、まだね、身がこの緩いんですよ、生きてるような状態、生きてるような状態だもんね、まだこういう形に、普通のね、アジだとやっぱこうやって固まっちゃうんですけど、硬直状態の前だもんで、ね、まだこういうね、そう、本当に取れてまだ2時間、今食べられるもの、食べられるもの、ちょっと待ってくれれば別に、歯舞っていうとこのウニなんですけど、このウニは時期的にすごい美味しいんですよ。いや、歯舞、昨日ね、50枚ぐらい買ってきたんですよ。ウニはスプーンで豪快に食うのが一番うまいんですよ、チビチビ食うより。いただきます。したら、いただきます。いただきます。それやってるとなんか食べれないから、大体食べれる、大丈夫。いただきます。どのタイミングで行くんだ。あ、普通に。どうよ、どうよ、どうよ。まろやか。めちゃくちゃまろやか。いただきます。わあ。さあ、マジさん、その感想をぜひラップで伝えてほしいなと思うんですけど、いいですか？行、okay, okay. きますよ。OK。3、2、1、レディゴー。Yeah! 取れたてのウニ、yeah! マジでうますぎ、yeah! Yeah! 口の中でとろっととろける、まるでマグロのトロよりもトロトロだから、今ホロホロになる、yeah! ほっぺたが落ちそう、ハボマイさん、yeah! そして横にいるお兄さん、なんかこの店のウニのおすすめ、ハボマイ、やっぱりこのウニの特徴は一体どんなの？甘みがすごくてちょっと待って、はい、甘みがすごくて、手に言っちゃったね。大丈夫大丈夫、乗れてるよ、甘みがすごくて、そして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 臭みもなくて、美味しいと思います。確かに美味しいと思います。すごい、マジマジ美味しい。このお店はあれですか、皆さん、なんかご家族、あ、そう、僕今4代目に4代目、おやじが3代目で、まあ、じいさんちょっと今病院に行っちゃったんですけど、あらら、あちらに母さんがいて、妹が、お母様、お母様、こんにちは、ありがとうございます、お母様、はい、息子で、そう、あのこの人がお店をやってくれるっていうから、はい、結局今に至る、で今娘もね一緒にやってるんです。あ、そうなんですか、娘さんですか、こんにちは。この先またねどうなるかわからないけど、イエー、そんじゃお兄さんにちょっと聞きたい、このお店継ぐか継がないかみたいな話あった時、迷いとかそういうのはあったりしたのかな。あ、もうもっともっと、あ、あの何もやつ昔からもやろうと思ってましたので、いや、はい、違う、リズムに乗せて話してみて、むちゃぶりがすごいね、そうそうそう、ずっとやっぱ継ぎたいっていう思いの中、この店を継いで今どんな気持ち、はい、まあ親孝行できてると思ってます。yeah、 はい、それに対しお母さん、親孝行できてる息子どうですか？ありがたいと思いますです。すいません、お姉さんすごい素敵、ちょっとびっくりだったけど、すごい、いや違うよ、ラップは初めてですか？初めてよ、そりゃ そうだよ、すごいよ、ね、息子さんの決意とお母さんのね、あのその思いがすごい伝わってきましたよね、ラップで、ね、今回第1号ということで、そうなんですよ、初めて、初めて第1号です。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。